とにかく重要なのは勝利、それに尽きると思います。第一戦ですね、はい、皆さんおはようございます。この場に来られている皆さん方の健康とご幸運をお祈りいたします。リオ五輪の予選をですね、日本で開催されることをすごく我々日本の女子サッカーの今後の未来にとってもすごく重要な試合が多く開催されること、そして日本に皆さん本当にようこそお越しくださいました。ぜひこの参加されたチームの中でぜひリオで一番光ったメダルを取れるような質の高い予選会にしていければと希望します。そして我々日本も必ずやそのオリンピック出場権に勝ち取ることのいい準備ができていますので共に頑張ってまいりましょう。本当に厳しい連戦の中でのまず明日の第一戦というのは非常にそのこの大会に波に乗る意味ではすごく最も重要ではないかということで初戦にしっかりと標準を合わせて準備をしてまいりました。とにかく重要なのは勝利、それに尽きると思います。第一戦ですね、はい。今更そのスケジュールのことであったりとか何かをこう問題視するのではなくて、自分たちがやるべきことをきちんとやってオリンピックへの切符を必ず掴みたいと思います。小沢さんがこれまで20年以上も背負って戦い続けてきてくれたものをしっかりとこう引き継いで次の未来につなげていきたいという思いが重なったので引き受けさせていただきました。